吉原吉原、はい、宿題やんない人ってすべからく部屋が汚そうだよね。すべからく、難しい言葉知ってるね。すべてみたいな意味でしょ。違うんだよ、すべからくっていうのは当たり前にとか、ぜひとか、そういう意味なんだよ。あの子に悪いことをしたならすべからく謝んなきゃいけないとか、そういう使い方するんだよ。えまだまだだね。